大間がきフィルムのヒロトどうもです。のどうも。いよいよね、はい。この日がやってきたと。104号室、105号室の件です。まあ本当ね、皆さんも前編は見ていただいた通りですね、僕たちおのおのね、時間が空いた日に別々で検証に行ったりして、なかなかね何も起きないということが続いていて、ようやく進展が今回見られたわけですけれども、まああれはね、見ていただいた通り、もう顔であると。顔だね。明らかに顔。まあ、僕らの中でもあれ何度も見て、女性の顔に見えるという結論が一つね、あったんですよ。でただおかしいのは、あの104号室105号室で亡くなったのはどちらも男性のはずなんですよね、年齢は違えど。だから女性であるはずがないんですよ。ただどちらかというとちょっと若めの女性に見えますよね。そうだね。依頼者の方にもあれを送ってやって、築5、60年のマンションなんで、過去何があったかっていうのをね、ずっとどんどん調べていってもらってたんですね。で僕たちの方はブルーシートの方の部屋、やっぱり見た目も異様だし、入居してた人たちの経緯も考えると、あっちの方が怪しいんじゃないかということで、あちらをずっとね調査をしていたわけですけれども、今の時点では、まあ、どうやらそっちではなく、やばいのは105号室の方ではないかということだよね。ただですね、まあ、それで依頼者の方からいくつか実は情報をいただいてます。その中にはちょっとにわかには信じがたい内容も含まれるんですけれども、一つずつ説明していきます。はい、ではですね、再びこの部屋へやってきました。もう何度目の調査になるのかちょっと不明なんですけど、まあ、今までではですね、ずっと104の方にですね原因があるのではないかということで、ブルーシートの方ですね、そちらをずっと調査をしてきたわけですけれども、まあ、皆さんにもですね見ていただいたあの映像が撮れたのがこの105のこちらの部屋なんですね。こちらの部屋では30代のご主人と奥さんと子供が住んでいて、30代のご主人が隣の104号室の男性の自殺を最初に発見してしまった。その後奥さんと子供が出ていき、最終的に30代のご主人は一人でここで命を絶ってしまったと。ただいまの時刻がもう少しで日付が変わるということです。あの映像が撮れたのが1時半頃なので、こちらでですねその時間まで待機で、気になった部分に関してはカメラを持って撮影に行こうと思います。はい、今ですね時刻は12時を過ぎました。なんだろうな、本当にトモさんも言ってたんですけど、なんか湿度はすごいんですけど、なんか嫌な背筋がゾクッとするような感覚が確かにありますね。105号室検証中です。こういった場所でですね、本当によくありがちなことなんですけれども、皆さんはですね、いわゆるそういった心霊スポットだとか事故物件って行ったことありますか？まあ、ある方ない方いらっしゃるかと思うんですけれども、本当にですね、例えばその心霊スポットで何があったのか、その場所で何が原因で心霊スポットになっているのか、
いわゆるその曰くを知るということです。事故物件の場合はどんな事故があったのか、それを知ってるか知らないかでですね、心霊現象との遭遇率が全く変わると僕は思います。例えば今回の場所で言えばですね、最初僕たちはこの場所について何も知らなかったんですよ。ただ調査を進めるにあたって、また依頼者の方からですね、新しい情報を聞いていくたびに、この家で何が起きたかっていうのを知っていくわけですね。明らかにですね、新しく知っていくほどに何かが僕らに近づいてきているという感覚があるんですね。僕たちが最初にこの場所に調査にしに来た時と今とではですね、当然この家に対してのいわゆるその情報量が僕らは全く違うわけですね。少しずつこの家で何が起きたかを知っていくにつれて、怪奇現象が激しくなっていると。そして前回の映像が撮れてしまった。さらにそこからですね、この家に何が起きたか、またさらにその前何が起きたかを僕は知ってしまっているので、この部屋に潜む何者かはですね、もしかしたらもう僕のすぐそばまで歩み寄ってきているかもしれないです。当然それはですね、僕らにとっては恐ろしいことではありますけれども、もう調査をしている以上ね、避けては通れないと。僕らがその何かに近寄っていけばいくほど、また向こうも同じように暗闇から僕らの方に近寄ってきていると、そんな状態と言えます。ではまたしばらく待機します。もう驚くべき情報なんですけど、あのマンション、築ね 4,50 年経っていて、で104号室と105号室が事故物件になった。さらにその前、女性の焼身自殺起きてました。そうなの？そうで、これはもうニュースにもなってたし、新聞にも載ってる。そうなの？そうだからこれはもう間違いなく本当に起きていて、でそれがどの部屋かは分かんないんですけど、おそらくでも1階なんですよね。だからそれがもしかしたら104か105のどっちか、あの映像にあの顔が映った。もしあの顔がその焼身自殺をした女性なのであれば、そもそもその104、105が隣人トラブルを起こした原因、その女性の焼身自殺が絡んでたんじゃないかっていうことです。だからそのいわゆる幻聴、幻覚、それが霊的現象によるもので、そこからトラブルに発展した。そういうことか。どっちもその声を聞いてて、そして誰もいなくなったという部屋なんですね。そのあたりのなんというか結論みたいなもの、真実が分かるとは到底もちろん思ってないですけれども、検証したいと思ってます。この部屋に誰かいますか？この部屋に誰かいますか？ちょっとカメラの調子が悪い。電源が勝手に落ちちゃう。いや本当にね、普段そんなこと一回もないのに、本当にこういう場所来るとですね、そういった不具合が本当に起きるんですよね。ちなみにですね、このカメラも同じのをね、もう3回買い替えてるんですよね。買い替える前のもうその壊れたと思ってた2台も普通の場所だったら全然使えるんですよ、問題なく。本当に電子機器にですね、そういった霊的現象は影響を受けやすいと言いますけれども、まさにそれの落ちてつけて落ちてつけてを繰り返すしかないですね。また落ちてるもんね。まだまだ今日は長いんですけどね。ということで、時刻は1時を回りました。いよいよここからがね、本番ということになります。ちょっと電気消してみようか。
こういう感じになってましたよね、映像では。あれ何なんだろうな、あの風になります？何かがライトの前を干渉してたんだろうな。だからずっといたんだよね、ライトの前に人が。もちろんこの世のものではない人が。見えん。びっくりした。ちょっとうわー切れてる。ちょっと考え事をしていたらマジでちょっと寝落ちしちゃってました。もういつの間にかもうカメラも切れてて、ああ焦った。なんかすごい壁叩かれてるけど、隣からこっちからどんどん104号室と105号室はですね、壁1枚隔ててくっついてるんですよ。なん誰かいる。誰かいますか？そこに今誰かいますか？そこに今誰かいますか？絶対誰かいるよこれ。こっちだ。やば。すいません。すいません。何の音これ。待って、絶対誰かいるんだけど。ちょっと確認だけしておこう。この中だ。やべえ。ちょっと待って、焦げ臭いわ。ちょっと気のせいじゃないような気がするんですけど。っていうか、僕これ閉めてった覚えがあるんですけど。
もう音鳴ってないですもんね。ちょっともうこれ一個一個全部開けてみようか。何も入ってないと思うんだけど。今のところ空ですね。虫か。ちょっと待って、生きてんだけど。紛れて入ったのかな。うわ、なんか入ってる。紙。なんだこれ。なんだこれ。お経？お経か。わかった。これさ、これあれだ。ここで亡くなった高齢のお母さんの仏壇だ。これ中身だけ持ってったんだ。でこれお経だ。だからこれ高齢のお母さんのものなのかな。ちょっと待って。真後ろから。ちょっと待って。いや、もうシャレな。無理。これを見てた時に、もうこの真後ろでもう完全に声が聞こえたんですよね。もうそれは絶対入ってると思う。だからでも今までの検証では何もなかったじゃないですか。
だから向こうの部屋とこっちの部屋は行ったり来たりしてるんでしょうね。漢字祭菩薩行神般若波羅蜜多って書いてあるんでね、やっぱりこれお経だな。ちょっとまた今後ろにいるな。もう今めちゃくちゃ肩を触られた感覚がありました。ちょうどですね、僕の肩ぐらいの身長の人影が真後ろに、もうこれカメラに映ってないかな。落ち着け。もう時刻はですね、もう2時半を回っております。ちょっともう汗だくなんですけど、さっきからですね、さっきかすかに聞こえた声がもうずーっと聞こえていて、ちょっと頭がおかしくなりそうですね、本当に。疲労感がすごいです。ちょっと思ってしまったんですが、先ほどですね、小箱からお経が出てきて、で小さな仏壇があったじゃないですか。で先ほどあれをここに住んでいた40代男性のね、お母さん、80代高齢のお母さんが亡くなったために、それの弔いのために仏壇を用意してお経を置いていた。ここの部屋の中を全部片付けるとともに、その仏壇の中身も処分されたというふうに思っていたんですけれども、もしかしたらここで一緒に弔われてしまった何かがもう一体いるんじゃないかっていう。あの仏壇の中にお母さんとは別でもう一人ね、この家に、この部屋にもっと前からいた存在が入ってしまったんじゃないかっていうふうに思います。そして狂ってしまったと。時間が経つにつれ異変というものはですね、徐々に入ってきていますが、このままもう少しですね、ここで耐えてみようと思います。ちょっとうとうとしちゃってたんですけれども、4時25分、少しずつ外も明るくなってきましたので、あれからはですね、特に何もなさそうなので、これで回収して帰ります。今ね、ちょっと緊急で動画回してますけれども、にわかには信じがたい提案をですね、いただいたので、お話ししてもらってもいいですか？いいですか？はい。ちょうどヒロ君が
取れた時間帯、何時、1時半ぐらいですか？大体1時から1時半。その時間帯に押し入れの中に入って検証しようかなと思って。なるほどね、狂ってるでしょ104号室の押し入れの中に入って検証がしたいと。そうですね。少し不可解な点がねいくつかありましたので、ちょっと教えてほしいんでね。意味わからん映像が入ってるこの SD カードなんだけど、呼ばれてる前提じゃん。映像的にもすごく気持ちが悪いものなんで、見る人に委ねるしかないかなと思います。